初期から丸飲み対策が必要です。離乳食初期はドロドロなので、そもそも丸飲みじゃんと思いがちですが、ここを間違うと中期後期で悩みます。すでに中期後期で丸飲みに悩む赤ちゃんにも超有効です。ご飯を食べるとき、ちょっとの量が舌先にあったら、舌を動かしながら奥に送ってごっくんしますよね。ちょっと意味がわからない人は、ゼリーやヨーグルトを自分の小指の爪の量だけ舌先に乗せて食べてみてください。この量を舌を動かさず食べれる人はいません。次、少ない量をお口の奥に置いたらどうなりますか？舌を使わずそのまま飲み込めます。そもそも赤ちゃんは舌が短く、喉の位置が大人より高いので、より丸飲みしやすいお口になっています。つまり、丸飲みを予防したいなら、少量を舌先に置くことなんです。今、丸飲みに悩んでいるなら、一口量を減らして舌先に置くことを徹底してください。食べたくて大きなお口でがっつくタイプの子は、下唇に置いてください。そうすると、ちょうど舌先に食材が入ります。離乳食初期に学んだスプーン3分の1から半分の量を下唇に置いて、お口が閉じたらスプーンをまっすぐ引くこと。これずーっと有効です。今回はこちらの文献を参考にしています。